私、イオン鹿児島鴨池店店長の中村でございます。従業員の代表をいたしまして、皆様方に一言お挨拶をいたします。イオン鹿児島鴨池店、開店は今から4年前、1975年7月1日、鹿児島県庁で最大級のショッピングセンターとして、そして鹿児島県内の皆様方の溢れんばかりの期待と、そして希望を胸にオープンいたしまして、オープン初日は実に8万人ものお客様が来たと思います。これから49年間途中、大勢からイオンへ名前が変わりましたが、地域の皆様の方々に親しまれ、そして愛されて、皆様一緒の家族として共に過ごしてまいりました。ところが長い年月を経て、施設の老朽化はダメです。皆様方に安心安全な買い物の場所、そして憩いの場所を提供することが難しくなったと判断し、本日も閉店と決断しました。今年の1月に皆様方に閉店とお知らせをさせていただきました。その日からほぼ毎日ご意見、受けたまりカード、お手紙、そして新聞の報酬など、たくさんの町々の言葉、そして閉店を惜しむ声など、この温まるメッセージをいただきました。この中でも最も多かった言葉は、小さい子供の時から両親に連れられてこのお店に遊びに来ていましたというお言葉です。ゴールデンウィーク、ちょうどこの場所で触れ合い動物園のイベントをさせていただきました。私は途中にある動物のモニュメントのところで様子を伺っておりましたところ、私の目の前で幼稚園生ぐらいのお嬢様を連れたお母さんが、ママね、子供の時にこの動物の背中に乗ってパパとママに写真を撮ってもらったんだよと話をしながら、今度は自分の娘さんの動物の背中に乗せて写真を撮っていました。そしてその他、
日本鹿児島鴨井出店が皆様方にお届けいたしました最後の新聞折り込み総目でございます。こちらでも少し触れさせていただきましたが、小さい頃から来ていました。母となった今は子供たちと水泳の大会の帰り寄るのが楽しみでした。その他青春時代に彼女と大栄に遊びに来ました。その彼女は今では今となり、そして子供も生まれました。今は家族3人でイオンに買い物に来ています。たくさんの方々から親子2代に渡りまして、この会計そしてイオンにお買い物に来ていただけたこと、そして2代に渡りご愛顧いただけましたこと、本当に胸が熱くなる思いでいっぱいです。皆様方からいただきました心温まるメッセージは、私たち従業員の一人一人の心と胸に刻んでおります。また少しか思う場所で、今のこのメンバーと一緒に来て、皆さんに精いっぱいの恩返しをしたいと考えております。このイオン鹿児島鴨池店も従業員は明るく元気で、そして頑張り屋で、私の自慢のスタッフです。彼女たちはこれから鹿児島市内のイオン、そしてマックスバリュー、そして近所の企業で仕事を続けてまいります。どうかお見かけの際はお声掛けいただきますようお願いいたします。恥ずかしがり屋の彼女ですが、きっと喜ぶと思います。
これ見て。よ。ありがとうございました。
歩みに行った。